あの人との約束の当日は昼過ぎから雪になった。なあ、栃木って行ったことあるか？向こうの中学に手続きするって。ごめんね。僕たちの前には未だ巨大すぎる人生が、暴漠とした時間がどうしようもなく横たわっていた。彼の心がどこにあるのか分かった気がしたのに。いつでも探しているよ、どっかに君の姿を。交差点でも夢の中でもこんなとこにいるはずもないのに、奇跡がもしも起こるなら今すぐ君に見せたい。新しい朝、これからの僕、言えなかった好きと